乗車ありがとうございました。まもなく倉敷です。お出口は右側です。お降りの際は車内にお忘れ物のないよう座席の上や足元、棚の上など身の回りをよくお確かめの上お降りください。ドアは自動で開きますので、ドアから手を離してお待ちください。倉敷を出ますと次は終点岡山です。